宿中の友達に逆談してみたー。どうも、飯を乗せともちです。ということでね、はい、まあ今絶賛春樹くんはですね、そうですね、雨が止むまで帰れませんという企画を実行中でございます、はい、そして今土手でね、そうですね、野宿をしているということですよ、はいはい、まあ、そのね、言ってしまえば極限の精神状態で可愛い女の子からナンパされたら、はい、ついて行ってしまうんじゃないかということなんですよ。今マジで追い込まれてるからね。ちょうどね、パソコンも壊れて本当に病んでる、ね、病んでるから甘い誘惑があったらついてっちゃうんじゃねえかっていうね。ということで今回は女の子を用意しました。どうぞ。こんにちは。ということで、ね、この子たちにですね、逆ナンをしてもらって、ね、家まで連れて帰っていただこうと思いますというわけで今回は野宿中の春樹に逆ナンしてみたです。やっていきましょう。はい。というわけでちょっと春樹から離れた地点までちょっと向かいたいと思います。はい、行こう。はい、ということでね、はい、まあ、目的の地点に着いたんですけれども、一人が、カメラを回して、一人が俺たちと通話をつないで、まあ俺たちはその音声を聞くという形を取りたいと思います。じゃあそれじゃあお願いします。はい、頼む、ついていかないでくれ。頼む頼む、アルキー、バイバーイ。バイバーイ。もう頑張ってほしいわ。もう逆に女の子にも頑張ってほしいし、ハルキにもついてかずに動画をシーンに考えてほしい、うんうん、いやでもこれでついていったらちょっとショックじゃない。まあでもね、動画的におもろいよそれが興味それもそれでおもろいよ。よく出てる、よく出てるめっちゃ緊張する、やばい。じゃあ2人はついていってほしくないんでしょ。それはもちろん。いや本当にね、ついていったらお仕置きですよ、うん、テント募集じゃないですか。いらない。そうだね、テント募集しよう。テント募集。怖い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 、本当に怖い、本当に怖い、本当に怖い、失敗したくない。大丈夫かなと思ってきた。もしもし、はい、割と近い。お願いします。お願いします。お願いします。見えてきました。はい、了解です。お願いします。もう割とすぐ。じゃあ静かにしてください。怖い、やばいやばいよ、やばいよ、リーダー、え、え、やばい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 、あぶねえ。いや、どうどうどう、はい、はい、大丈夫です。マジで焦ったよ。わあ、いた、うわあ、いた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 、いますね。いや、多分映んないけどいるんだ。いたいた、今僕らのもう、あ、でも結構遠いね、まだまだ話し声聞こえないわ。だいたい 100m ぐらいかな。うわあ、うわー、やばいぞ。大丈夫かー、たまらん。今トイレじゃん、怖い。これが電気消えたらめっちゃ怖いじゃん。トイレだ、トイレだ、もう目の前です。やばい、絶対そうだ、もう無言になってるもん、ね、すいません、はい、今何してるんですか。YouTube の企画で雨止むまで帰れませんっていう動画なんですよ。雨止むまで帰れません。はい、 YouTuber とか、はい、やば、いつからここにいるんですか。いや、今日の8時ぐらいからなんで、で、なんか雨止むのが土曜の午前3時みたいな書いて、ね、書いてあって、見ました私も。え、それまでずっとここの予定です。やば、めっちゃ怪しいなって思ったんですよ。いや、そう、怪しいですよね。めちゃめちゃ怪しい。通報されかねないなと思ってて、まあでもされたらされたで説明すればいいなっていう。でもなんかめっちゃかっこいい、かっこいいって言うんで、かっこいい。暗闇でそんな顔わかんないいや、なんか雰囲気がちょっと有名人みたい。え、人気な、いや、全然全然ですよ。モデルさんみたい。いやいや、そんなそんな。何歳ですか。19です。え、マジ、やば、お、え、いい、ね、今年20の代。そうそうそう。あ、じゃあ一緒だ、全く。やば。え、この後もずっと寝ないで、ちょっと、まあ、一応寝袋買ったから
最悪寝れるんだけど、でもちょっと金かけすぎだ。ここで寝たくないなっていうのはある。あ、風邪ひいちゃう。まあ、それさえもおもろいけど。怖い。襲われちゃう。確かにネタになっちゃうな。そう、それが一番怖い。なんか変な人に襲われるのが一番怖い。そうだ。こんな暗いもんだって怖い。友達がライトセーバーくれたんだけど、電気つかない。これが怪しい。電気つかないのか。電気つかないライトセーバー。優しいな。優しいんだからなんか。もう11時じゃん、しかも。え、まだ11時なんだよ。確かにそうじゃん。今日何曜日だっけ。今日は木曜日か。木曜日。じゃあ明日もずっとここかな。やまなかったらそう。暇ですよね、だってしたら。え、ご飯食べました今日夜。食べてない。食べてない。お腹空いてます。まあそれなりに。ああ。え、なんか私たちもご飯食べてないんですよ。あ、そうなの。まだ何したのこの時間まで。いや、なんか私は、うん、あのとかの家近くなんですけど、この子が家近いんで、ここら辺で家 でだからそうで、久しぶりにそのコロナで会ったから遊んでたんですけど、飯まで行ってなくて。あ、そうなんだ。よかったらどうですか。え、マジで。でもどうなんだろうね、飯屋行ったら室内じゃん。あー、いやでもここも室内。いやでもおもろいね今の状況めっちゃ。自分で生活してたら同い年の女子2人に飯行こうって言われるのめっちゃおもろいの。あ、これもネタにされるのか。やだな、これすらネタにされる。いや、映さないから、俺だけ映すって撮るの。顔なし？そうそうそう。俺だけ映して、状況はなんかテロップとかで説明しようかな、みたいな。まあ、全然いい。一緒にお食事行けるんだったら全然ネタでも。そう、なんか私のバイト先が、なんですけど、まだやってるんですよ、結構。あ、マジで？はい。そうなんですよ。ありだな。どうすか？普通に可愛いしな。はぁ！いや、ちょっと待って、おもろい。それは行くわ。いきます。よし、行くぞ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 、成敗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 、ふざけんなぁ。よし、おい、マジでふざけんなよ。メシやメシや。おいおいおい、お前女の子とご飯行こうとしただろ。お前今ご飯行こうとしたよな。ダメか。ダメだな。お前揺らいだな、お前心が。なお前不純な動機じゃないのか。聞いてたぞ俺らは。動画のネタにしようとしてお前メシ行こうとしたな、ちゃんと。今の俺にそんな動画のことを考えずに女の子と飯に行くマインドだと思うのか、お前らは。かわいいしなとか言ってたよ。かわいいじゃん。検証結果、お前ら、ハルキは飯に行くでした。いや行くだろ。おもろいだろ。うぜまあ、ということでね、顔映ってない。もう俺1年ぐらい女子信じないかもしれない。これで。ということでね、まあまんまとね、あの逆難されたということで。ちゃんと YouTuber してやがる。テント募集。うそ。テント募集します。テント募集です。テント募集です。お前ら、お前ら YouTube 上手くなったな。大成功だね。うぜぇ。あ、レイ来た。レイ来た。うわ、うぜぇ。マジうぜぇ。切れそう。うわ。ちょっと。俺悪いよ。待って。俺なんか。女の子とご飯はダメだよ。女の子とご飯はダメだよ。悪くん。ダメだね。くそー。くそー。